こんにちは。今回はドーナツ型のアクリルたわしを紹介します。このたわしは厚みがあるしっかりとしたドーナツ型になります。手のひらに収まるぐらいの大きさです。波太ゲートを7号のかぎ針で編みました。編み方を編み図で説明します。編み図はこのような編み図になります。こちら側は常に2目の増やし目をし、こちら側はいつも2目一度の減らし目をして編むために、このように斜めになった形になります。最初は鎖編み20目を編み、細編みを編みます。最初は鎖編み1目を編んだら、増やし目をします。細編みを1目に2目編み入れて、次は細編みを編み、最後は2目を一度にする減らし目をして1段目を編みます。2段目はここから鎖編み1目を編んで、減らし目をしたところはいつも減らし目をしますから、次の段も減らし目をします。そして次に編むのは細編みの下に線が1つずつ入っています。これは畝編みの編み目記号です。前段の細編みの頭の1本だけを拾って畝編みを編みます。最後は増やし目です。3段目は鎖編み1目を編んで、増やし目をした次の段は最初は増やし目です。そして畝編みの細編みを編み、こちら側に来た時にはいつも減らし目をして、これを20段まで編みます。今回は10段まで編んだところで糸を変えます。こちら側を10段、こちら側を10段編んで、このドーナツを作りました。畝編みで編むので、凹凸のあるフレンチドーナツのような形ができます。作り目の鎖編みを20目編みました。最初の1段目は細編みを編みます。立ち上がりの鎖編み1目を編んで、鎖編み1目のその次の裏山を拾って、ここに細編みを2回編みます。同じところに細編みを2回編みます。1目に2目の細編みを編みました。そして最初の細編みで次に戻ってきたときに、ここで増やし目をしますから、わからなくなりますので、ここにマーカーをつけておきます。最初の1目のところまで次の段で戻ってきたときに、ここでまた2目の増やし目をしますから、印をつけておきます。これで2目の細編みができました。次は1目に1目の細編みを編みます。裏山を拾って、1目に1目の細編みを編みます。この細編みを最後の2つの1つ手前の18目のところまで細編みを編みます。細編みを最後の鎖編み2目を残したところまで細編みを編みました。この最後の2目で次は減らし目をします。裏山に針を入れ、糸をかけて引き出し、ここまでが未完成な細編みですから、針に糸をかけたまま、次の隣の鎖編みの裏山に針を入れて、糸をかけて引き出して、2目の未完成な細編みを一度に引き抜いて、細編みの2目一度の減らし目をしました。次は鎖編み1目を編んで編み地を裏返し、2段目の畝編みを編みます。1段目は普通の細編みを編みました。2段目からは細編みの頭の向こう側の1本だけを拾って
畝編みを編みます。鎖編みを編んだ。その目の頭はここです。2本拾って編むのが普通の細編みですが、今回は畝編みですから向こう側の1本だけを拾って細編みを編みます。糸を向こうに回して、この根元の細編みの頭の向こう側の1本だけを拾って、ここは減らし目をするところですから、1本だけを拾います。わかりますでしょうか？今、鎖編みを1目編みました。その次にあるこちら側の目だけです。鎖編み1目を編んで、糸はこちらに回しておいて、その根元にある細編みの頭の向こう側の1本だけを拾って、未完成な細編みを1回編み、次は隣の細編みの頭の向こう側の1本だけです。これを拾って未完成な細編みを編み、これを一度に引き抜いて、細編み2目一度の減らし目をしました。こちら側はいつも減らし目をしていきます。そしてこの減らし目をした目が次の印になります。一旦ここに印をつけておきます。次に減らし目をするのはこの目と次に編む細編みのところです。次は細編みの頭の鎖の向こう側1本だけを拾って細編みを編みます。これで2目の細編みができました。こちらから編んで戻ってくるときに減らし目をするのはこの2目です。こちら側につけておく方が迷わずにこの2目で減らし目をすることができると思いますので、2目編んだらここに印をつけておくのがいいかと思います。次は畝編みをそのまま編んでいきます。細編みの頭の向こう側の1本だけを拾って、細編みの畝編みを編みます。普通はこの頭2本ですが、畝編みですから向こう側の1本だけを拾って細編み。向こう側の1本だけを拾って細編みを編みます。ここから見るよりは少しこのように向きを変えた方が向こう側の1本が見やすいと思います。細編みの頭の向こう側の1本だけを拾って畝編みで細編みを編んでいます。向こう側の1本だけを拾って細編みを編み、次も向こう側の1本だけを拾います。そして端に来ましたが、まだここまでは普通に畝編みを編んで、これが最初の目です。前段に編み出した最初の目です。この目の頭の向こう側だけを拾って、ここに細編みを2回編んで、2目に増やします。こちらは2目一度の減らし目で、こちら側は2目に増やしながら畝編みを編みます。このように畝が少し出てきました。次の段は鎖編み1目を編んで編み地を裏返し、次も畝編みです。今、鎖編み1目を編んだ。その下にある細編みの向こう側だけを拾って、こちら側は増やし目ですから、1目に2目の細編みを編みます。そしてこの時も一番最初の
細編みの頭に印をつけておきます。次に編んでここに戻ってきたときに、この目のところで2目増やす場所ですから、ここに印をつけておきます。あとは同じようにうね編みを編んできます。向こう側の1本だけを拾ってうね編みを編みます。ここまでが普通のうね編みです。そして印をつけた目になりました。ここからはこちらは減らし目をしていきますから、2目一度の減らし目をします。印のついた目を向こう側の1本を拾って未完成な細編みを編み、次に隣のもう1目を向こう側の1本だけを拾って未完成な細編みを編んで、これを一度に引き抜いて細編み2目一度の減らし目をしました。次の段も鎖編み1目を編んで編み地を裏返します。そしてまたここもうね編みで2目一度を減らしていきます。ここは未完成な細編みを1回、次のこちら側も未完成な細編みを1回編んで、これを2目一度に減らし、次の細編みの頭にうね編みを編んで、これでこの段は2目が編めました。ここでまたこちらのマーカーで印をつけておきます。次に戻ったときはこの2目を減らしていきます。あとは同じようにうね編みを編みます。この編み方を繰り返します。こちら側は一番端に印がついていますが、この最後のところで2目増やし目です。そしてこちら側は1目2目のところに印があります。ここは減らし目をしますので、この2目を1目に減らす編み方で、この編み方を10段編みます。このうね1つが1段、2段ですから、次はこのうねが1つになりますから、1段、2段、3段、4段目を今編んでいるところです。このままこちら側は減らし目をし、こちら側は1目に2目の増やし目をして編みます。10段目まで編んできました。こちら側から編みますから、向きとしてはこちら側ですが、数えるときはこのうね1つを2段と数えますので、1、2、3、4、5個のもう一つのうねができましたから、これで10段です。次は色を変えます。今回はこちらの抹茶のような色合いで、次の10段目を編みます。最後を編み終えたところで、ここから糸を変えます。糸を変えるときは、鎖編みを1回かぎ針に作り、最後の目のところにこの目を引き抜いて、次は前段の糸を絞ります。そしてアクリルターシュを作りますので、ここはしっかりと絞って軽く湯いておいてもいいと思います。この部分はアクリルターシュの中の方に入ってしまいますから、ある程度の長さを残して、ここで湯いておきます。
これでしっかりします。次は同じように編んでいきます。こちら側は増やし目ですから、立ち上がりの鎖編み1目を編んで編み地を裏返し、最初の細編みの頭に細編みを2回編みます。これで2目増やしました。あとは細編みの向こう側を拾って胸編みの細編みを編んでいきます。ここまで10段まで来ますと、減らし目も増やし目も分かりやすくなりますので、マーカーをつけなくてもできる人はマーカーなしで編んでください。向こう側の糸1本だけを拾って細編みを編みます。この1本だけを拾って細編みを編んで、そしてここです。今、進みすぎました。最後の2目は、この目とこの目です。ここは立ち上がりの鎖編みですから、減らし目を2目一度に減らし目をした頭はこことこのところですから、最後もこちら側は2目一度の減らし目をします。未完成な細編みを1回、隣も未完成な細編みを1回編んで、これを1つにまとめます。これが11段目の編み方です。次も立ち上がりの鎖編み1目を編んで編み地を裏返し、こちら側は減らし目ですから、細編みの頭の1本を未完成な細編み、次の細編みの向こう側の1本を拾って未完成な細編みを編み、これを一度に引き抜いて、こちら側は2目一度の減らし目をずっと編んでいきます。そして反対側は向こう側の糸を拾って胸編みを編みます。向こう側の1本だけを拾って胸編みを編み、そしてここが増やし目をしたところです。この目とこの目が増やし目をしてありますから、もう一回細編みを編んで、次も細編みを編み、最後のところで増やし目ですから、細編みを2回編んで、こちら側は2目一度の減らし目をし、こちら側は1目に2目の増やし目をして、このまま今2段編めましたから、あと8段編みます。